りました。実は今度演劇部でオリジナルの劇を上演しようという話が出ているのですが、脚本を担当してくれる人が見つからなくて。こういう時よく脚本を書いてくださる先輩がいらっしゃるのですが、今体調を崩されていてお願いすることができないんです。他の部員の方は皆さん書けないとおっしゃいますし、かくいう私もあまり自信がなくて。そうなんです。だから早く脚本を書ける人を見つけないと。先輩、どなたか心当たりはありませんか？花丸ちゃん？それはアクアの国木田花丸さんですか？そういえば小説をお書きになるんですよね。なるほど、確かに花丸さんなら。でも花丸さんのお気持ちを聞かないと勝手に話を進めるわけにはいきませんよね。もしもし、ズラ。こんばんは。どうしたの？小説と脚本は違うずら。書き方が違うの。脚本はその場の情景とか登場人物の感情とか小説みたいに詳しく書かないずら。例えばある女性の自宅で嬉しそうに笑う状況を書くときは、場所、家、女性、嬉しそうに笑うみたいに簡潔に書くんだよ。マルは小説しか書いたことないし、そもそも小説だって書き始めたのつい最近だし、マルじゃ力不足じゃないかな。わかった。しずくちゃんも困ってるんだよね。どれだけ役に立てるかわからないけど、お話聞かせてほしいずら。